これが今日使うタマリンドなんです。完熟したタマリンドの種を取ったものになります。果肉のみをバーにしてあったもので、これはこちらタイ産のタマリンドなんですけど、ヒンジュ語ではタマリンドのことイムリと言います。そして私たちネパール人はティットリと言ってみたりする時もあるし、インドの近い方のネパールではイムリと言ってみたりもしますが、イムリでもティットリでも通じます。生でもすごく酸っぱいんですけど、熟すると少しだけ甘みは増しますが、それでも酸っぱいです。です。今日これを 100g ほど使って、サモサを食べるためのソース。タレを作っていきます。果肉を取ってギュッと押さえて固めたものなのでかなり硬いんですよね。切るの大変なんですよ。で、まあ、約 100g のタマリンドにぬるま湯2カップ入れて一晩ふやかしておきます。昨日からつけておいたタマリンド、こんな感じですね。少しふやけてきてます。ほぐしやすくなってますので、まず軽くほぐします。次火にかけていきます。火をつけ倒して弱火でゆっくりと火を通していきます。沸騰してきました。先よりも随分ともほぐれてきてます。もうこれでも自然にほぐれてくるので、このまま火を止め蓋をして冷ましていきます。冷めましたので一度開いてみます。崩しやすくなっています。このケラなどマッサなど使って崩していきます。もう手袋して手で崩しても大丈夫です。少し早くしたいので私も手で崩していきます。もう崩せば崩すほどだんだんとね、こうドロドロになってこしていきます。このカスにね、まだ少し身がありそうなんで、もう少し水を入れてぐちゃぐちゃにしてからこしていきます。水を1カップ取ってぐちゃぐちゃに混ぜます。一度こしてしまいます。はい、もうだいぶいい感じなんですね。まだ随分なんで、これで作っていきます。深めのフライパン、ソーテーパン、辛いなどなんでもあるもので結構です。火にかけます。鷹の爪2本、割ってから種を落としておきましょう。はい、辛いが温まりましたので油適量入れていきます。私オリーブオイル使ってます。大さじ1から2杯ぐらいですね。クミンシードは大さじ1杯入れていきます。で、次鷹の爪入ります。赤い鷹の爪が少し色変わってきて、ワインレッドのような色になるまで待ちます。で、このサモサのこのタレ、イムリコチャテニっていうのが基本的にすごい少し薄めなんですよ。なのでちょっと水を足して薄めていきます。小さじ1杯の塩を入れます。私たちはグールって言うんですけど、もう完全 100% キビの砂糖になります。しかし砂糖ができる前にできた原始の砂糖というんですか、黒砂糖になります。はい、そのグール黒砂糖を120g 入れます。ない方は普通の砂糖使って結構です。普通の黒砂糖でもいいし、グラニュー糖でも構いません。この黒砂糖ももし買おうと思ったら、昨日イムリの塊買うところ同じ店で売ってたりするので、よかったら探してみてください。グールと言います。はい、では混ぜていきます。少し煮詰めていきます。煮詰めてこんな感じの薄さになれば、これで火を止めて、まずこのまま冷まします。デミグラスソースのような色ですね。
まあ味はこれで OK です。もし甘みもっと求める方はもっと砂糖足しても構いません。冷めたらこんな感じで割とドロッとしてきます。はい、これでタマリンドソースの出来上がりです。いやいや、そんな床に座るわけに。タマリンドのソース、インブリのチャットニーはサモサにつけて食べるのはもちろんなんですけど、サモサチャートや他のチャートにも欠かせないソースになります。その他にもアールチャップにつけたり、ローティやプリなどにつけて食べても OK です。今日も動画の方最後まで見てくださってありがとうございます。動画の方いかがでしたか？気に入ったらいいね、チャンネル登録もお願いします。それではさよなら、また次の動画。